こんにちは。はじめまして。自己紹介をさせていただきます。私はニニウィンと申します。今29歳です。独身です。出身はマグイです。家族は6人います。両親と兄が1人と妹が1人と弟が1人と私です。私は2番目です。趣味は放送むことです。私が読んだ力になる本や趣味の本などをおじさんおばさん寂しい時つまらない時一緒に伝えておじさんおばさん寂しくないようにしてあげたいです。日本のレベルは GMPD エニオと外交士官を合格しました。今はエニオさんを続けて勉強しています。将来の夢は自分の介護の施設を開きたいです。以上です。どうぞよろしくお願いいたします。